皆さんこんにちは。いつも行列ができるこちら東京たらこスパゲッティに30分並んでようやく入ることができました。はい、こちら炙りたらこのお出汁スパゲッティということで、こちらに食べ方が書いてあります。お出汁スパゲッティの食べ方、まずは出汁スープをそのままでと書いてありますので、こちらの出汁スープをそのままいただいてみましょう。どうでしょうか。これは美味しい。出汁スープの味を堪能できたので、こちらのスパゲッティの方、あっとちょっと今プチプチしたものが跳ねたかなと、後で拭いておきましょう。そしてスパゲッティ、ものすごいコシのある、今まで食べたことのない食感を感じております。それは一緒に、食べた魚卵のプチプチとの相性もあるのでしょうか。そして炙りたらこと、行ってみましょう。炙り、あっと、これちょっと息がいいということで、しっかり捕まえておかないと、離れていってしまうジャジャ馬のようなこちら、おいしい。そしてスパゲッティをかき混ぜてここにお出汁スープを入れました。さあどうでしょうか。お出汁スープとこちらのスパゲッティ、もう最高でございます。出会う前から出会うことが運命づけられていた、お出汁とスパゲッティ、はい、ちょっとだけいきました。そしてここにさらに明太醤油という今まで見たことのないものがありますので、こちらをかけてさらに味変を楽しんでみたいと思います。今までうまくいっていたお出汁とスパゲッティの関係を壊してしまうのか、いや壊れない完璧な三角関係、並んだ甲斐がありました。というわけでチャンネル登録といいねよろしくお願いします。